私はあなたに初めて会った時、あなたをぶしつけで荒っぽく失礼だと感じた。私は随分長い間あなたのことを夢見てたのに、あなたの名前、姿、雰囲気、私は他人の視線を通してあなたのことを見ていた。あなたのすべてが私の心を揺り動かした。あなたの体を歩いて回って、その曲線の一つ一つを探ること、それが私の夢だった。今の私はあの頃よりもあなたのことをよく知っている。私が夢に見たいあなたと本当のあなたとの間には計り知れない隔たりがあった。私を陶酔させるはずだったあなたの言葉は楽しいです。辛辣の味がした。学校行ってなんかいろいろやってるけど、私はあなたに誓える。元気？理解しようと努めていると。あなたを、そして私の今いる場所を、風邪ひかないようにしないとね、いけないよね。そうそうそう。ちょっとなんか電話かかってきちゃったから、あなたの規範に沿おうとしている。じゃあね、バイバイ、ありがとう。あなたの文化を知ろうとしている。あの、あなたの村気を受け入れている。ウィーザーバー、あなたについていこうとしている。なのにあなたは気まぐれに私を道に迷わせる。Michel. Attention à la marche en descendant du train. Please mind the gap between the train and the platform. あなたは得体の知れない生き物。半身はサソリで半身は猫。消えゆく種族。真夜中の神話。Thank you.
生きて長いの？いや、なんでですか？綺麗な街だよな。光の都って呼ばれてさ。この間緑で見たんだよ。クソの都だよ。こっからバラバカれてなんて実際気取ったもんばっかで。私お前に言ってるわけじゃないよ。俺が言いたいのはマジでここが本当に腐り切った場所だって。俺も最初は情熱だったんだ。だけど結局スーパーでレジ打つ羽目になってさ。最初夢中だったんだよ。一日中楽器弾いて、曲も全部自分で書いて、うんざりしながらリハの時間も作って、箱を見つけて、であちこちへと事務所に営業かけて。だけどマジここは上手しかいねえんだよ。曲をプロツールだのオートチューンでいじりまくり、それうん十万の自慢のギプスを見せびらかして、それで音楽やったつもりになってる。旅一緒にさ、ちょっと弾かせてみると、それは全然話になんねえんだよ。でしかもこっちが口を挟むのはすぐ悪くてるし、あれね。まあそれでも 2,3 年の苦労だろう。そんぐらいすりゃあとはうまくいくだろうって自分に言い聞かせてた俺もバカだったね。やっぱり気持ってたんだ。ボイナビスタソーシャルクラブ知ってる？いえ。聞いた方がいい。俺さ、今朝すんげえ早く来たんだ。眠れなくて。で、ぼーっとタバコ吸いながらそこにいたんだ。そしたら偶然またその曲を聴いて、まあそこの中に入ってたみたいで、もう何年も聴いてなかったんだけどさ。そしたらすんげえことが起きて、急にぶっ飛んでさ、もうハバナの道のど真ん中にいたんだよ。デコボコの道路でボロボロの絞りのハンドルを握りながら、そこら辺歩いてた女の子たちを見てたんだ。まあ道は見えたもんじゃなかったけど、その女の子たちの歩き方がもうたまんなくて、まるで水の上を滑ってくるような。でそれで最後の方にさ、トランペットがガーって鳴るとこがあるんだけど、そこがさ、俺うまく言えないんだけど、ここに来るんだよ、その腹の底に。キューバ行ったことあるの？いや、ないよ。別に行く必要ないし、曲の最初から最後までキューバ聞こえるんだから、それいいんだよ。どうしてキューバがそうだってわかるわ。あなたの言ってるキューバはただの夢かもしれないじゃない。そりゃ夢だよ。だから夢見る以外俺にやるべきってこともあるのか。そこでお前が俺に700ユーロくれるのは話は違うけど。あなたっていつもそんなに攻撃的なの？いや、別に。でも正直言って今はいい気もしてられないんだよ。あーでも
弱火を取り繕わないことはいいことだと思う。それでうまくいくことだってあるし。あなたの勇気には感心する。てか、さっきから俺ばっか喋ってるけどさ、お前なんでここいるの？え、もしかして会社と別れた？それとも振られた？どっちしろ泣くんならさ、話は聞いてやんないかな。いや全然私もあなたと一緒、ここで自分の道探してるの。メトロの駅知ってる？なんて言ったかな、フラカラムーメント。え、フラない、意味わかんない。フランクリン。ああ、フランクラン。そう、フランクリン。フランクラン。そうそう。フランクラン・ルーズベルト。そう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 。そこ。お。今何時？え、もうこんな時間。いやでもあなたの話聞けてよかった。見てくれてありがとう。どうだ。初めてあなたに会った時、私は何も分かってなかった。私はあまりに大きな夢の後ろに身を隠した小さな子供に過ぎなかった。あなたは私に語り続けた。私はそれを聞くことを知った。私はあなたを眺め続けた。あなたは私の心を奪った。あなたは鼓動し続ける。熱と活力、混沌とまばゆさ。そうしてあなたは光の都であり続ける。Thank you.